優しくて真面目な年上の彼、勉さんと結婚し、長男のタルトを授かった桃子。勉さんの収入だけでは生活に余裕がないためパートを始めるが、子育て、家事、仕事のすべてをこなすのはとても大変。勉さんに相談してもその大変さは分かってもらえず、家事は桃子の仕事と一周されてしまう。付き合っていた頃は仕事が忙しい中でも時間を作ってくれた勉さん。子育てと家事に追われて一番助けが欲しい時に時間を作ってくれない寂しさ。桃子は自分の尊厳を守るために経済的自立を誓うのであった。